最近のちょっとした、場面を見て書いた詩です。はい、踊り歩く人、踊るように街を歩く人がいた。両手首に輪をはめた杖をつきながら、僕の肩越しに密かな風を切り横切った。彼の背中はおそらく求めていない。これっぽっちの道場も不安定に歩みながら、ちっぽけな日々の悩みに頭を抱えるのは僕でした。不安定に歩むようで、堂々と風を切って行くのは彼でした。自分のマイナスさえも世界に一つの武器にする彼のように僕も踊るように歩いてみたい。という詩です。ありがとうございます。どうも。